Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 3 100 Poets, 1 Verse. Module 32. Poem 91 to 93. Presenting human emotions. Hardships of love, hardships of life. UGC EPG Pathshalae Yokoso. Deri Daigaku Higashi Ajia Kenkyu Kano Unita Sachidanando to Moshimas. Paper San Yakunin Issue Module Sanju ni Uta Kyuju Ichikara Kyuju Sam Made Ningen no Kanjo Arawasu Koi no Tsurasa Jinsei no Tsurasa Korekara Kyuju Ichino Uta o Yomimasho Kirigirisu Nakuya Shimoyo no sa mushiro ni koromo katashiki hitori kamonen. Kono uta o kyū kanazukai o kaite mimashita ga, sore mo yomimashou. Kirigirisu nakuya shimoyo no sa mushiro ni koromo katashiki hitori kamo ne nemu to narimasu ga,書いてあるところは一つ気をつけなければならないです。一人かも眠。書くときには眠ですけれども、読むときはこのむはになります。もう一度読みます。ギリギリす泣くやしもよのさあむしろに衣片敷き一人かもねん。この歌のポイントは、これは日本人の季節感を魅力的に読む歌です。長く暑い日々が続いていて、やっと秋らしくなってきて、秋のその寒い夜に眠る男の気持ちを表して歌であります。この歌の作者は、五教五節書先の大乗大臣。この歌人の期間は、生きている期間は1169年から1206年まで。この歌人の本名は藤原義経であります。藤原義経は摂食上金実の子供で、27歳の内大臣、31歳で右大臣となり、31歳で摂政となりました。2年後に大乗大臣に進みましたが、38歳で死にました。新古今和歌集の彼女を書きました。その後を秋の月星と言います。歌の意味を見ましょう。コオロギが鳴いています。このような霜の降る寒い夜に、むしろの上に相手もなしに自分の着物の片袖を自分で敷いて、ただ一人寝て寂しくと思われる歌ですね。寂しく寝ていることですね。語彙も見ましょう。語彙と解説ですが、キリギリス、今のコオロギのことです。泣くやしもよ。泣くは動詞の連体形で、しもよにかかります。やは7文字の文字数、音調ですね。を整えるために使われたものであります。コオロギが鳴く霜の降る寒い夜のという意味です。さむしろに、さむしろは寒い、寒しの掛け言葉となっています。衣片敷き、平安時代は男性と女性が一緒に寝る場合は、お互いの着物の袖を枕に敷いていました。
これはどこの国も同じですね。男女愛情があれば、寝ているご夫婦とか男女はね、愛している男女が寝ているときに、お互いの袖を枕にして、とても親しい感じが思われます。ですから、どこの国、インドにもそういうふうに考えています。型式は、自分の袖を自分で敷く寂しい一人寝のことであります。ここは男女、女性は別に、男性は別に寝ていることですから、自分の袖を自分で敷いて、それを枕にするということで、とても寂しい感じですね。ここは着物の片袖を自分で敷いて寝るという意味になります。一人かも眠、ただ一人で寝ることであろうかの意味であります。鑑賞に入りましょう。秋の寂しさと孤独な一人寝の寂しさを込めた歌です。ですから、季節の寂しさと一人で寝ることの寂しさが一緒に来ている歌ですね。衣型式は強調されているし、その孤独感を感じさせる重要な用語であります。平安時代は男性と女性が一緒に寝る場合は、寝るときお互いの着物の袖を枕に敷いていました。この歌では自分の袖を自分で敷く寂しい一人寝のことが読まれています。相手なしの男は一人寝をせざるを得なくなっています。この男はコオロギの鳴き声の中霜の降る寒い夜にそのわびしさを強く感じていると言えるでしょう。というのは夜ね、あまり寝ていないとか虫とかコオロギみたいな鳴き声も聞こえているというようなとても寂しさが広がっていることですね。この歌の中では日本人の季節感がも入っています。恋にもだえている男の孤独感がきれいに丁明に表現されています。語彙を見ると、キリギリス、霜よ、さむしろ、衣型式という大事な語彙が入っている歌ですね。これから92の歌も読みましょう。我が袖は潮いに見えぬ沖の石の人こそ知らね乾く間もなし。もう一度仮名遣いで読むと、我が袖は潮いに見えぬ沖の石の人こそ知らね乾く間もなしというようになります。ですから書いている時と読んでいる時に気をつけなければならないことがもありますから、ちゃんと読んでいてください。この歌の大事なポイントを見ると次のようです。濡れている袖の水面は潮いに現れないと同じように、自分の心にある恋やその悲しみは他人に知られないという意味を含んでいる歌であります。この歌の作者は歌人は二条院のさぬき。生きる時間は1141年から1217年で、源さん、三頼正、源頼正という娘であり、
はじめ二条院に仕えた後、藤原重頼と結婚しました。彼女は平安時代末期から鎌倉時代前期にかけての歌人で、女房36歌仙の一人として知られています。父も有名な歌人でありまして、彼女は歌合わせに多く呼ばれて、歌人として豪遇されました。もう一度最後のラインを言うと、歌人としてこの歌人が豪遇されました。歌の意味。私の袖はちょうど引き潮の時にも海の中にあって水面に現れない大きな石のように、私の思う相手の人は誰に知られることもなく、いつもままならぬ恋を嘆く涙に濡れて乾く間もないという意味になります。語彙と解説に入りましょう。潮いに見えぬ大きな石の潮いは海の水位が一番低くなる引き潮の状態のことを指します。見えぬは見えないという意味ですね。つまり潮に見えない大きな石のことで、次の人こそ知らぬ乾く間もないなしの上言葉です。つまり海の水位が一番低くなっても大きな石は見えないという意味です。これはいつも濡れていることにかかる比喩的な上言葉であります。いつもままならない恋のために出る涙で濡れていて、乾くことのない意味を述べたものであります。最後ののはのようにの意味になります。人こそ知らぬ、人は知らないけれどもの意味になります。乾く間もなし、これは最初の我が袖はを受ける言葉であり、もうは強調のための係助詞であります。いつも涙に濡れているので、乾く暇もないという意味も使われています。鑑賞に入りましょう。切ない恋の涙でずっと濡れている着物の袖は、大きな石に例えて、密かな恋を語る心情が見られます。秘密に潜めているは、涙で濡れた袖を海の中の石に例えられるとは、どれだけ涙を流したのだろうかと思われます。海の水位が一番低くなっても、その石は水面に現れないという比喩的な表現は、人にはわからない心の中にある恋の悲しさの想像でできない悲しみのほどは表されています。自然と恋の関係を比喩的に表しているし、恋の苦しみを表現されている点も興味深いです。大事な語彙はもう一度見ましょう。潮い、大きな石、袖乾く間もなし。これから93の歌を読みましょう。世の中は常にもがもな渚ごく天野を船の綱で悲しむ。仮名遣いでも書いてありますが、もう一度読みましょう。
世の中は常にもがもな渚ごく天の大船の綱で悲しむとなりますが、大船のところに発音は大船です。もちろんでも書いているの漢字にも書きますが、をひらがなで書くときに、例えばリンゴを食べますのを書きます。ですから読んでいるときに両方はおになりますけれども、書いているときに気をつけてください。この歌の大事なポイントを見ましょう。世の中の様子が変わらないままにあってほしいという望みを読んでいる歌です。この歌の作者は鎌倉の大臣、生きている期間は1192年から1219年です。本名は源実朝です。鎌倉幕府の第三将軍であります。12歳で第三代鎌倉幕府将軍となりました。将軍職とともに大臣の3番目の地位である石大臣にも任じられましたが、20歳で老いに殺されました。京都の文化に憧れ、大倉百年一首を選んだ藤原定家の和歌を好きになって和歌を学び始めました。この歌の意味、この世はいつまでも変わらないものであればよいなという希望ですね。海岸を漕いでいく漁師の大船は大船に引き綱をつけて船を引いている様子はしみじみと感じるものであります。語彙と解説を見ましょう。世の中、この世という意味ですね。常にもがも、いつまでも変わらないでいてほしいものだなという意味です。渚ごく、渚こぐは海、潮などの波が打ち寄せるところを指します。こぐは水をかいてなどを進めるという意味になります。天の大船、漁師が乗って魚をするに使う大船のことであります。悲しむ、悲しいは心に深く染みて感じることを意味する。感傷も見ましょう。変わりやすいこの世の中の様子が変わらないままにあってほしいという無理な望みはされています。どうして無理な望みでしょう。ですから世界とか世の中はいつも変わりますね。その変わる止めることはできません。ですから本当に無理なことですけれども、それでも歌人は望んでいます。気に入った瞬間があって、なぜかその瞬間は変わってほしくないという可能性が考えられています。これはどの人の人生にそういう機会とか時がありますね。世の中は常にもがなの後、渚こぐ天の大船の砂で悲しむがあるのは、作者は海岸を漕いでいく漁師の大船は気に入り、その船が引かれる様子を心の底から深く感じているだろう。海岸のその風景を愛しながら、作者の世界観が描かれていると言いましょうね。大事な語彙をもう一度読みましょう。世の中、
सुने ni mo gamo nagisa obune kanashimo